乗車券のほか座席を指定した特急券が必要です。特急券をお持ちでないお客様のご利用ご乗車はできませんのでご注意ください。また本日こちらの列車は全車両全座席発売済み満席となっております。現在特急券をお持ちでないお客様のご利用ご乗車はできませんのでご注意ください。乗車口は現在確認が立ちますホーム前寄りの2号車、ホーム中ほど券売機付近の5号車2カ所のみとなっております。その他の扉開きませんのでご注意ください。乗車の際確認が特急券を拝見いたします。特急券お手元にご準備のようお待ちください。